おととい、白山市内で撮影されたドライブレコーダーの映像です。最初に熊の被害があったのはおととい午前10時ごろ。白山市安養寺町で70代の女性が自宅の敷地内で襲われ、顔や腕に怪我をしました。そしてその3時間後に70代の男性が、4時間後には60代の女性が相次いで襲われました。その後、メスの成獣とみられる熊1頭が駆除されましたが、もう1頭の目撃情報があり、猟友会などが昨日捜索しましたが見つかりませんでした。県によりますと、今月に入ってから熊の目撃件数は15件、過去5年と比べても非常に多くなっています。現場付近の紅葉小学校では、保護者に必要な場合は車での送り迎えをするよう連絡しました。子どもたちの安全面が一番心配だったんですが、子どもたちが元気に安全に登校できて、おはようございますと元気に挨拶してくれる姿を見て本当に安心しました。なぜ冬眠に入るはずの12月に熊による被害が相次いでいるのか、専門家に聞きました。ほとんどの熊は12月の初旬には冬眠に入っているというのが一般的です。冬眠しているはずの時期に、こういった事故、場所に熊が出没する、そして人身事故が起きたことに大変驚いています。専門家も驚く今回の被害、大きく2つの要因があると話します。山の中にたくさんいる熊の中には、強い熊、弱い熊がいます。弱い熊の中には餌が十分取れなくてですね、まだ餌を必要とするものがいると考えられます。それに加えて今年は、暖冬ということです。寒かったら体の中に溜めたエネルギーを使って体温を一生懸命調整する必要がありますけども、暖かかったらそういった無駄なエネルギーを使う必要がないので、熊にとって過ごしやすいと思います。大井特任教授は今月いっぱい熊の出没に警戒を呼びかけています。